3番の阿部海斗、応戦する形での突っ張りです。阿部海斗突っ張り先行、続くのは中田と斉藤。ここに2番の表原、4番手切り替えて、関東さんには5番手以降。後ろ動いた1番の阿鼻子、ちょっと離れての5番手体制です。大沢6番手、地元の星野が7番手の展開で最終周回です。4番手と5番手は3写真ほど口が開いた状況、関東勢を盛り返せるか。3番の阿部、3日連続の先行となっています。7番の中田裕樹、仕事の見せ所。2コーナー5番手から追いつきざまに1番の阿鼻子、まくりを狙ってくる形ですが、スピード感はちょっと微妙な感じです。前は踏ん張る阿部海斗の先行2センター通過。満点7番の中田、有利に運んで5番斉藤が3番手。表原と阿鼻子が4番手絡む形で4コーナーから直線コース。7番中田が伸びてくる。斉藤突っ込んでゴール前勝負。7番の中田、5番の斉藤、両者伸び比べ。